栃木県佐野市東部に位置する三鴨山。標高は229メートルと低い山だが、山容の美しいことで古くから万葉の歌に詠まれています。その北斜面にカタクリの群生が一面に広がっています。薄紫から桃色の花を先端に一つ、ひたむきに咲く可憐な花です。日差しがない日は閉じたまま、暖かな日差しを待っています。日が差してくると花ひへんが反り返り、凛とした鮮やかな姿。私を見てと話しかけてくる。発芽してから七八年の年月をかけて開花させる辛抱強い花。その傍らには真っ白な東一毛が咲いていました。